やっと追いつきましたね。くそ、カルダッショーに着く前に追いつけなかったか。どうやら主力部隊は撤退したようですね。ここは小娘だけでも捕らえてデートに。どうやら今回は同じ意見のようだな。ではモーガン君、行くぞ。キャッキャー。なかなかやるではないか。イカズチよ。かの者の傷を癒したまえ。